モンゴル出身音羽山部屋。最後は大関琴櫻。千葉県出身佐渡ヶ嶽部屋。なりました。本人非常にその日は照れてましたけれども、相撲界では曲げが揺れるようになると、コンパチといっておでこにピンと兄弟子にやってもらって、その分、整髪料代としてご祝儀をもらったりするという、そういう習慣があったりします。この丸い体を生かした押し相撲が持ち味の藤涼河です。さあ3日目の幕内の取り組みが始まります。捕まえたい大野勝ですが、はたき込み、大野勝が勝ちました。もう一つ足が出なかった藤涼河は2勝1敗と変わります。勝って大野勝2勝1敗、明日は十両での取り組みという見るとどうだったでしょう。そうですね、立ち合いもしっかり当たったんですけども、はい、ちょっと2本目が出なかったですね。腰が引けてました。腰が引けてました、はい、確かにそうですね。この辺が腰が確かに引けてますね。突き押しに徹底して相撲を取ってますので、それが結果に出ているのではないかなと思います。師匠は元大関貴景勝の湊川親方、その貴景勝に憧れて、旧常盤山部屋に入門、兄弟子弟弟子という関係でしたが、貴景勝湊川さんが部屋を継承しました。今は師匠弟子の関係です。さあ時間です。この突っ張りが持ち味、当てが右竜電、組ませたくないところ、突っ張ります、突っ張ります、突き出しました。若野勝の勝ち。昨日の相撲でちょっと額を割るところがありましたが、その絆創膏が剥がれたようです。この辺りは気持ちいいですよね。はい、これ途中で捕まりかけましたが。そうですね、ここ、はい、竜電に左回し取られたんですけども、はい、しっかり切って、はい、自分の距離を保ちながら、はい、もうその後も徹底して突き切ったのがすごく良かったです。いやもう終始攻めてますし、はい、突き押しに徹底よかった。親方の口からお調子者って言ってもらったのでさあ今日の対戦相手は欧勝海です。幕内4場所目、四つ身の相撲が得意という欧勝海。こちらは親方の同郷石川県の出身です。25歳の若手。この両者過去は1対1です。先場所は胸を合わせてつり出しで欧勝海が勝っています。手を下ろしてと木村、式守聞いて、ここは合いました。はたき込みました。うまく回り込んで翔猿の相撲です。これで翔猿3連勝としました。欧勝海は敗れて1勝2敗です。白星重ねていってほしいです。はい
力士ですので、立ち合いはしっかり研究していると思います。なるほど。今日の狼雅戦は過去は4対2と御嶽海の方がリードしています。狼雅は四つ相撲、右四つ左上手で力を発揮します。互いに1勝1敗。前回し、狼雅早い、得意の上手が早い、寄り切りました。こうなれば狼雅、今日は狼雅のいいところが全て出ました。遠藤を回せるような左の前回し、上手がパッと引けましたがいかがだったでしょうか。右足を止めて、その後はもう終始狼雅のペースで相撲を取っていました。そうでしたね。今日は親方タッチペンも使っていただきながら解説をしていただこうと思うんですが、使いましょう。使います。さあでは初めて北陣さんにタッチペンを使っていただきますが、面で書くの難しかったです。いやいや、もう素晴らしい分かりやすいタッチペン解説でした。またありましたらよろしくお願いします。さあ土俵上変わって2連勝の琴恵光、こちらです。と元気がない2連敗のベテラン玉鷲、今場所で幕内出場が100場所になりました。ただこの右のふくらはぎのテーピングがちょっと気になるところです。ここからの馬力が出るか玉鷲。もう一つやはり足の具合が良くないのか、琴恵光がこれで3連勝としました。玉鷲は元気なく3連敗となっています。ちょっと玉鷲が気になる、番付がだいぶ下がってしまっているんですが、41歳、まだまだ頑張っていますが、ちょっともう一つ今場所ここまでは北陣さん、玉鷲らしい馬力が出てないですね。そうですね。今日の対戦相手は獅司です。過去は3対1と獅司がリードしていて、現在獅司が2連勝中なんですが、時疾風に聞きますと、この長身、懐が深い、しかも腕が長い、それで前傾でくる、なかなか中に入れないし、入っても懐が深いんですと、やりにくい相手ですねと時疾風は言っていました。互いにまだ今場所の白星がありません。出るのは獅司です。獅司が今場所の初白星、1勝2敗。時疾風は3連敗。もう大丈夫ですと話していて、膝には全く言ってたんですが、見てて何か感じますか。そうですね、両方物差しを狙って立ち当たったんですけども、その後の攻めがですねなかなかなくて、回り込みも中途半端で、どこか苦手意識という、その意識も影響しましたかね。獅司は逆に負けたことがない。獅司が今場所の初白星を挙げました。どうでしたっけ。そこまで存じ上げてないです。すいません。私も不確定で発言してしまいましたが。でこの両者なんですが、過去は3回対戦があって全て金峰山が勝っています。なかなか白の富士の方は中に入れません。合わせる行司は式守錦太夫です。手をついてこのうまくかわした白馬富士がうまく考えました。勝って2勝1敗、初めて金峰山に勝ちました。やや愚然たる表情の金峰山。これは考えてましたかね。考えてましたね。花道で話を聞きに行くと、いやいやとっさですっていう答えが多いんですが、実は考えてるんですか。今までここは考えていきました。
辛抱山からするとっていうところがあったかもしれません。朝乃山は3段目の付け出し制度というのがありました。3段目100枚目格、一番下のところから付け出されたのが28年平成28年の春でした。過去は1対1、一昨年の春場所以来のこの両者の対戦ということになります。捕まえて朝乃山。一方的な相撲になりました。宇良に何もさせません。これは宇良としては一番やられては困る相撲を捉えてしまいました。朝乃山がいい踏み込みでした。この右の顔面のテープ、朝乃山が怖がらずにどんどんいきましたね。どんどん攻めましたね、立ち合いから差し身にこだわらず最後は突き出しましたね。体の小さい力士はこうして相手がもう構わず出てくるのが一番嫌だって言いますよね。そうですね。あと今日は朝乃山がすごく立ち合いも低くて、もう頭がこういう方々もいます。青森といえばそういえば今場所新十両に大花龍という力士が上がってきました。同じ部屋の武富士ももう少しで幕内復帰というところまで番付を戻しています。その中で一人錦富士が竜で右四つ、錦富士はどちらかというと左四つです。ちょっと手を出していきました。右四つに組み止めました。朝白龍の四つ、頭をつけます。この辺りなかなかうまいリズムの相撲、寄り切り朝白龍の勝ちです。朝白龍2勝1敗、錦富士1勝2敗と星が変わります。朝白龍は新入幕が初場所で8勝7敗、着実に北陣さん力つけてますね。そうですね、今の相撲も、立ち合い少し手出しましたけど、その後は終始、攻めてもう止まらなかったですね。どんどん突っ張って手も長いですし、その突っ張りはですねなかなかかいぐることができなかったですね。とにかく遠藤を中に入れないということですね。徹底してたのか、でも本当にいつも阿炎の相撲を取らされてましたね。確かに阿炎のペースでしたもんね。さあ今日はペースをつかめるか阿炎。今日はもろ手です。突き返します欧勝馬。突き落とし欧勝馬の勝ちです。阿炎のペースになりかけましたけれども欧勝馬も突き返しました。阿炎1勝2敗、欧勝馬は今場所の初白星で1勝2敗と星が上がりました。阿炎のペースにならなかったのはなぜでしょう。欧勝馬が、今日は、立ち上がってからですね、攻めてましたね。その後もちょっと押し返されたんですけど、もう一度攻め直して。ジムに通うのが趣味だと、そういうふうに公言していますが、ただあまりやりすぎてはいけないので、前は週に5、6日通ってたそうですが、今は週に4日に減らしてますという、そんな話もしてましたが、この両者の対戦は3対1、現在千代翔馬に対して朝紅龍が3連勝中です。
朝紅龍は左の下手投げという武器もあります。今日はうまくさばかれてしまいました。千代翔馬の勝ちです。朝紅龍は2連勝でストップ。千代翔馬が逆に今場所の初白星です。その朝紅龍に対して今日力をずらすという話を何度か伺ってますけども、はい、千代翔馬がうまくずらしたわけですね、これ。まあ、立ち合いはですね、はい、しっかり朝紅龍が踏み込んで攻めかけたんですけど、はい、その後の反応ですね。今場所は2連勝スタートです。対する藤青雲もこちらは右四つという非常に綺麗な四つ相撲。こうして見るからに柔らかそうな、それも持ち味としている藤青雲です。元大関武双山が育てた藤島部屋の力士、先場所新入幕で活躍しました。両者初めての対戦です。構わず出るのが美ノ海です。今日は差し手にこだわりません。逆に藤青雲がうまく捕まえたもろ差し、藤青雲がもろ差しです。寄り切りました藤青雲の勝ち。互いに相撲のうまい両者ですが、今日は藤青雲のうまさが出ました。なかなか見応えのある攻防だったと思うんです。はい、どうだったでしょうか。立ち合いから美ノ海が、はい、常に攻めてたんですけども、はい、そこは藤青雲も我慢して引かずに、はい、土俵際まで攻め込まれたんですけども、自分が中に入るまで我慢して最後は中に入ってですね、そこを目指してますそうですか。さあ土俵上、若元春まだ今場所白星がありません。実は先場所右のふくらはぎを場所前に痛めまして、先場所は場所を通じて不本意な成績になってしまった若元春です。この両者の対戦は久しぶりでして、去年の初場所以来ということになります。現在正代が4連勝中というこの若元春正代戦です。踏み込みは若元春。左四つ得意の形を作ることができました若元春、寄り切りの勝ち。今場所の初白星が出ました。正代1勝2敗と星が変わります。勝ち点つかましょうよおつけが良かったですねっていう、はい、持ちました。はい、お願いします。止めますか。ごめんなさい。ちょっとお待ちください。今出ますからね。出ました。ここまで2連勝、優勝経験者大栄翔も今場所チャンスじゃないですか。そうですね、はい、もう横綱2人と大関が1人休場しているので、はい、大栄翔もそうですけど、他の力士も本当そうですね。高校の後輩にあたります。そして同じ押し相撲、ちょっと押し方が違うんですが、これも攻防激しい相撲を期待できます。過去は6対2と先輩大栄翔がリード。先手を取った先輩、ちょっと引いてしまった。そこを豪ノ山が出ました。豪ノ山が勝ちです。このところ大栄翔が2連勝、首ひねりましたね。2連勝中だったんですが、豪ノ山が今回は勝ちました。先場所2桁10番勝って10勝。状態上がりませんでしたね。なるほど、はいはい、で思わず引いてしまった、はい、まだ土俵際だったんですけども、はい、思ったより大栄翔が豪ノ山の状態が上がってなくて、はい、低かったので、はい、つい引いてしまったのかなと思います。なるほどね。この辺りが思ったよりもここでぐっと頭下げましたもんね、はい、豪ノ山がね。
さまざまな技を持っている高安。36歳。誰しも一度は賜杯を抱かせたいと思っていると思います。対するは若手25歳平戸海。このところこの両者は2対2です。今日はもろ手からまともに引いてしまいました。そこを出た平戸海。今日はどうしたか、あっけなく引いてしまいました。土俵下からちょっと戻るのに時間がかかってます。腰かあるいは足か痛めてなければいいんですが、ちょっと右足をかばってます。どう見ましたか。重たいですから、休まず攻めたと思いますね。確かにもう踏み込んでますし跳ね上げてますし、あっさりと引いてしまったと私言いましたけど、もう引くしかないような状況になりましたもんね。そうですね、そういう状況を平戸海が立ち合いからどんどん自分から攻めて作りました。関取にならないと、味わうことのできない感覚だと思います。吉野富士に支度部屋で「似合いますね」って言ったら「え、そうですか?」って言って盛んに照れてましたけども、最初ちょっと照れるもんですか。そうです、そういうことを言われるのが照れくさいんじゃないですかね。なるほどなるほど。でもだんだん慣れてくると思いますね。さあ時間になりました。過去は3回いずれも若隆景が勝っています。立ち合い互角、中に入っている若隆景です。この辺りは若隆景絶好調です。寄り切りました若隆景3連勝。うまく相撲を取りました。この両者互いに技能相撲技術を持っているんですが、吉野富士のなんかいいところ、下から攻めて最後は自分の形になっていい相撲でした。まず立ち合い、吉野富士は右を固めていきました。でも左が入りました。この辺攻防が分かれたのはどういうあたりですか。初日なんかは特には協会挨拶もありますし、確かに、ちょっとそういったこともあって経験したことのないことを経験するので、ちょっと自分が改めて三役に上がったんだなっていう実感が湧いちゃうんじゃないですかね。良くも悪くもだと思います。良くも悪くも、なるほどなるほど。さあ時間です。右四つに渡り合います。一山本押し相撲ですが、右四つでも相撲は取れる。上手を引きました一山本。頭もつけて一山本がいい形を作ります。過去は6対6と互角。頭を上げない一山本。どし投げ。最後すくい投げ、琴勝峰の勝ち。一山本いい形を作りましたけれども攻めきることができませんでした。この辺りはやはり最終的には四つに組んでしまったところが一山本としては悔やまれるかもしれませんが、左の上手ですか。取っての寄ってる時の肘がですね開いちゃってますので、そこでうまくすくい投げが決まったと思います。私は出し投げ、一山本出し投げ打ったのかと思いましたが、出し投げじゃなかったですね。あれはね、少しこう回り込むという体勢になったので驚きましたけれども、この人も初場所は優勝争い、青錦と決定戦を演じました。
対するは王鵬。王鵬が平幕にいるのが不思議なぐらい、もちろん三役経験も何度もあるんですが、十分に力は持っている王鵬。今場所は西の3枚目。大きな2人です。力強い対戦、相撲を期待しましょう。踏み込みは熱海富士です。一気に出ました。新関脇として初白星。王鵬何もできませんでした。連敗中とは思えないいい出足から一気の相撲でした。いや、これが熱海富士ですね。いい相撲でしたね。どの辺が特に良かったでしょう。右からいって、右四つにこだわらずにですね、さっきも自分で話してたようにこだわらずにどんどん相手に圧力をかけて、北地さん楽しみですね。そうですね、両者とも、動きもいいですし、激しい相撲になるんじゃないかなと思います。これ藤の川から見るとどうしたい、どういきたいですかね。やっぱ組みたくないと思いますね。捕まりたくないと思います。もう終始ずっと動いてですね、動きの中で勝機を見出して勝ちたいと思う。止まりたくないということですね。2月22日の生まれ、藤の川21歳になったばかりというところです。先場所は上手投げで霧島が勝ちました。霧島止めた。動きを止めました。左が入りました。右抱え込んで両回し。ただもろ差しは藤の川、投げもあります。ここからキレのある投げもありますが、内掛けで伸びやかしますが上手投げ、霧島の勝ち。この辺りも動じません。落ち着いて藤の川の挑戦を退けた霧島、3連勝です。藤の川健闘しましたけれども捕まってしまいました。解説は元小結の遠藤北陣親方ですが、いや、いい相撲でした。いい相撲でした。攻め切ったのかなと思いますね。これやっぱり動きが止まりたくない、捕まりたくないということで藤の川突っ張ったわけですけどね。霧島の方が終始、圧力をかけて、じわじわと前に出てだからこう藤の川もどうしても動いてはいたんですけども、下がりながらの相撲になってしまいましたね。これあれですね、藤の川もろ差しで霧島外四つなんですね。で内掛けに来ましたが、少々外四つでも、寄り切られることはないっていう自信があったんじゃないですかね、霧島に。あとは、内掛けもあるっていうのもある程度頭の中にあって、来たところしっかり合わせて、そこに琴櫻が大きくリードしていますが、ただし最近は勝ったり負けたりです。2対2。目の前で同じ大関の霧島が3連勝、思いをさらに強くしているはずです。この後付け人と目を合わせて表情がぐっと変わります。さあ気合が入った。琴櫻にとっては大切な3日目です。流れを変えたい、気持ちを変えたい3日目です。夏場所3日目結びの一番です。
入りました琴櫻。隆の勝、左は下がり振りほどこうという隆の勝ですが、そこを出ます琴櫻。よく見ています。押し出しました琴櫻、今場所の初白星。今日は終始よく攻めていました。隆の勝1勝2敗と変わります。今日は両大関安泰。関脇も白星を挙げましたので、関脇大関陣が安泰ということになりました。どうだったでしょう。そうですね、組んでからその後、離れてもですね、はい、大きい体を生かしてどんどん、前に足を運んで攻めてて、すごくいい相撲でしたね。気持ちが入れ替えてありましたかね。あると思いますね。あと、両横綱も休場ということで、はい、ちょっと思うところもあったと思うんですけども、しっかり切り替えて相撲を取ってると思います。はい、ここから本当に琴櫻はしっかりと土俵を締めてほしいですもんね。はい、この辺りも今日はもうどんどん前に出ました。この体でどんどん前に出ますとためが終わりました。土俵上ではその琴櫻と同じ佐渡ヶ嶽部屋琴翼の弓取り式が行われているところです。さあこの後は北陣親方に今日の一番選んでいただきます。そしてホープについても北陣親方に語っていただきます。今日は解説が元小結遠藤の北陣さんでした。前回登場していただいた時は花田勝さんとダブル解説でしたので、一人で解説していただくのは今日が初めてです。今日は解説が元小結遠藤の北陣さんでした。前回登場していただいた時は花田勝さんとダブル解説でしたので、一人で解説していただくのは今日が初めてということでございましたけれども、素晴らしい解説でした。思ったようにお話できなくて、はい、大変だなと感じています。そんなことないです。そんなことないです。タッチペン解説もしていただいてですね、分かりやすかったです。非常にありがとうございます。この後は北陣